ああ、そう何です話か。が。はい。まあでもこんだけね、みんな街っていうかね、リツリーチしてるので様やし、竜脚よりも決着の方が結構。多いですね。は根っい。こまで行くから。うん。笑ってる。みんなでも楽しそうですね。そうですね。はい。はい、向こうでは集計をして、展望を元に戻して、チップも元に戻して、ポイントを確認して、今から最終戦をするところですね。名古屋だと普通に4マと同じように、はい。ワンパイ14枚残しなんで、そうなんですか？ 3 枚何？3枚やのに、大阪だけなんですよ、根っこまで行くの。珍嘘。しいの。本当、そうですえ、よ。じゃあ流しどうなんですか？役満ですか？それでも。14枚残なんしかでね、まあも。店によっても、羽満だったり、馬満だったり、役満だったりありますよ。へえ、14枚残しで役満とかめっちゃお得じゃないですめっか。ちゃ簡単なんですよ。ねだからなんか1度目から消したりするんですよ。え。おー、なるほそど。う、ね、ラス目になったら。ええ、すさごい。あ、始まりました。さあ、運命の最終戦、スタートいたしました。パルティードさん、マカオさん、ツーピースさんの並びでスタートしました。ドラはローピンです。さあ、もうすぐしたらポイントが出るので、それを確認していきましょう。さあ、全体のポイント出ましたね。出2ましピースた。さん、はい、プラス335ポイント。それを追っているのが2着目なのが、パルティードさんマイナス93ポイント。マカオさんマイナス242ポイントとなっております。大きかったですね、今のが。大きかったですね。さあ、このポイントですが、一番近いパルティードさんでももう400ポイント。そうですね、428。はい、離れてしまっているんですね。ここはもう、じゃあ最後は、明日への麻雀っていう感じでいきますそうでか？すね。はい。それあ、もそれ全然ありですよありでね。す、ありです。うん。が、もう、みんなの記憶に、記録に残らなくても、記おお。憶に残る麻雀。それ誰のセリフか知ってます？え、誰ですか？私でしょ？いや、麻雀はそうですけど。新庄っていう選手がね。あ、野球の？そうです。え、ほんまに？そうですよ。えー、あの人麻雀してたんですか？違う違え、どういうこと？ う違う。野球の話で。はい。まあ、イチローが記録に残る、ね、野球はだったら俺は記憶に残るいはい。えー。選手になるみたいなことを言ったのが新庄選手なるほです。まあ、ど。実際記憶残るね、ホームスチールとかしてオールスター戦で。え、でも実際記録にも残ってるんですか？新庄っまあもて。ちろんメジャーリーガーとか言って記録に残ってると思いますけど、はい。まあ記憶の方が残ってますね。そうですよね。有名ですよね。あの、歯めっちゃ白い人っすよそうね。そうそうそうはい。そう。記憶確かに残ってますか、ね。肩幅広い人ね、結うん。構バーンと。イケメン気味な。そうそう、イケメン気味。人によって評価の分かるさ。おお、すごい思い出のリーチ。記お、憶に残るリーチ言っ記てます憶に残よ。るリーチを言ったのは、パルティーダさんですね。はい。さあ、街は何ですか？サブロソウルソーだって。あ、簡単に。あっさり上がったのは、ツーピースさんですか？次のいつも見てるわ。白？ドラ1ですか？さあ、1点パネ3点かな？はい。あ、違うわ。集まったんですか？いや、6点か。なんか、白ドラドラっぽかったな。6点の上がり。あ、シャーチャーだったんですね。シャーアンコじゃなかったですか、今。二役一丁。体育一丁、そうそうはそうい。そうそうそう。6点の上がり。イケメンが笑った、浮き石ビジョンの。はえ、また広告来い、てますすごいよ。ね。はい。ちょっと読んでみましパょルティードアミさん、アミファンさん。う。お、パルティード応援しています。はい。パルティードアミさん、ありがとうございます。アミさんは先ほどの女性のことですかね。あー、そうなのかな。はい。かもしれないですね。勝手にそう思っておきましょ綺麗な方でしょうね。う。はい。さあ、トーン2曲に移ります。マカオさんの親番、ドラは9走です。マカオさんはなかなかまとまってるんじゃないですか？そうですね。お、パルティードさん手牌がすごく面白い。なんかさっきから綺麗な手作ってますよ。はい。さあ、どうなっていくのか。トンはドイツじゃない、はい。白をあんこにして。おお。
そういう壮大三元ですか。真面目めの味ですけどね。おお。あ、昭和交通位相無理やな、リアスワンコやった。うん、そう。シングル小安校ですね。でもなんか考えても夢を考えてる。うん。キャンパスにどんな夢を描くか。うんうん。なんか、もしかしてオリンピックの実況狙ってますね。狙ってない。狙ってないですけど。なんか栄光の架け橋の代わりに。ああ、知ってるんですね。はい。栄光の架け橋だーとか言いますもんね。新体操のやつですね。そうです、そうです。あんな感じでなんかキャンパスにどんな夢を描くみたいなセリフなんかありそうじゃないですか。そうですね。で使いましょう。オリンピックってだって東京オリンピックって来年の来年ぐらいですか、うん、2年後、20年ならそうですね、2年後ですね。もうすぐじゃないですか。そうですね、もう今から盛り上がるんですかね。うん、盛り上がりましょう。ジャンピンかな。こういう時は俺でもチート言って天秤にかけちゃうんだよね、うんうん、お、テンパイシャートピエノシャーペ、はい、シャンポン町、縦に置きましたね。しゃべくり成分って感じの町ですね。もう一回言ってもらっていいですか。大事なことなんで。テレビっ子って聞いたからそれに合わせたんですよ。人に合わせてやったりするのも面白いんですよ。あ、ここで一巡置いてリーチ。これは自敗がちょっとボケるんじゃないですか。そう、いやいや、でもチートに見えますね、むしろ。うんうん。あ、また4つ重なってた。あー、本当ですね。チート、エンドラが1、2、3、4。次の巣も見ると。はい、ハネマンですね。1万2000の上がり。さあ、デジャブかのように2回連続2ピース上がっていく。はい。あれ、なんか、あれ違うらしいですよ。記憶がワンちゃうな、これ、王さんですよね。記録が王で、記憶が長島じゃなかったっけって。いや、まあ、そういう受け取りでも、言ってたのは新庄だと思うけどな。ふんふんふん。王と長島も有名ですもんね。まあ、昭和のファンではね、うんうんうん、有名ですよね。さあ、トン3曲に移ります。2ピースさんの親バンドラはEピンです。山川さんはこちらの手配。統一が目立つ手ですね。お、サブローキューピン受けができました。こちらはパルティードさん。本当だ。新体操ではないって言われてるけど。あれなんていうの、内村航平がやってるのなんていうの。あ、あれじゃないですか。鉄棒とかじゃないですか。あ、鉄棒なんか最後のなんかロイヤルストレートフラッシュフサルトみたいな決めるとき。そうそうそう。はい、そうそう。なんか違うけど。雰囲気上がってる。あれはどういう競技なの、総称は。新体操じゃないのかな。新体操、え、ただの体操じゃないですか。体操かな。お、いいリャンピン引いた。おー、いいですね、一通含み。ローピン引いて単品。でも、9ピンが3枚見えてるから、1ピン残してもよかったですね。ああ、なるほど。ローピン引いても、いいピン切り。あ、でもいいピン取らないのか。そうなんですよ。あ、とりあえず青切るとか？そうですね。一旦は受け入れ重視にしてもよかったですけど。うんうん、おお、さあ、一通転配。これも縦に置きましたね。さあ、待ちはサブローソー。また一巡寝かしてからの？ああ、今回は寝かせないですね。もうちょっと熟成させてからですか。熟成させてから三巡もののワインを飲むからね。三瓶出る。これ出ばっさいじゃん。間違う、サブローソー。サブローソーです。あ、つもさあ、積もりました。つも、一通、ドラが1、2、3、ハネマンですね。4000、8000のつも上がり。はい、最後トップ取りたいですもんね。うん。あ、機械体操らしいですよ。へぇ、違うと思うけどな。うんうんうん。内村航平って可愛いですよね。なんかモテそうな感じする。うん。あの、刃的な。はい、大好きです。鳥さんの好みは可愛い系ですか？ワイルド系。あ、ワイルド系。あれはワイルドですか？可愛い系ですか？あれ可愛い系ですね、どう見ても。はい。あ、あの人、あの人。なんだっけ、竹中じゃない。藤木直人。はい。はい、ワイルド系？可愛い系？ああ、どうだろうな。でもあの人かっこいいく、笑顔は可愛い系ですよね。最近はもう藤木直人一本です。藤木直人。その前は向井治やったんですよ。あれか、完全に可愛い系。はい。向井治にね、似てるホストがね、ナンバーにおって、それにわざわざ行きましたからね。貢いだんですか？ちょっと貢いじゃいました。旦那に内緒で？いや、全然言ってます、言ってます。はい。気が気になるけどな。500円ぐらい貢いじゃいました。え、初回がすごいね、南のホストは安いんですよ。そうなんだ。はい、行っちゃいましたよ。入り口は結構広くしてんだね。はい、そうなんですよ。歌舞伎町とかは怖くてちょっと行ったことないんですけど。お酒好きなんですか？お酒はたしなむ程度に飲みます。
うん、楽しめそうですけどね。向こうで咳払いが聞こえちゃう。麻雀の話しろって。はい、そうですね。麻雀見てみましょう。乱入しました。パルティーダさんの親番、ドローパーピンです。さあ、チートイーシャンでなりました。やっぱ、ほんと面前の3割チート間違ってないと思うけどな、3番は。そうなんですかね。種類が少ないだけに。うん。あ、それで、向かうかどうかの問題ですかね、チートイに。な勝手に自然と 4統一になるんですよね。これもチートイーシャンじゃないですかね。はい。5統一になったら大体決め打つじゃないですか。うん。ホストに500円ってリーボーみたいやって。そうだ、確かに。うまいこと言いますね。いい表現ですね。はい。さあ、チートイとメンツ戦。うん、メンツ戦もいけますね。ドラがパーピンか。お、お、全然多いじゃないか。さあ、テンパイできるか、できない。これはみんないいシャンテンですか？そうですね、現状、はい、チートイ含みの。あ、テンパイですね。パーピン短期のテンパイを入れたのはマカオさんですね。チートイ、ドラが 1,2,3,4。 まあ、こっちもテンパイ。はい、いいスーピンで、こっち良さそうだな。また寝かせる、熟成させる。おー、熟成させますね。積もりました。あさり積もりました。マカオさん、積もチートイ、ドラが 1,2,3,4、ハネマンですね。4,000、8,000の積も上がり。結構熟成させていきますね。そのパルティーさんはテンパると誰かが上がるんですね。熱意のつも見るっていうのを多分3回連続見てます。なるほど。もう見てました？まあ今見てなかった。こらえてた。さあ何曲に移ります。パルティードさん、あ、ごめんなさい、失礼しました。マカオさんの親番ですね。ドラゴキャストです。マカオさんは多分親番迎えたいから今黙ってたんでしょうね。そういう時に限って一発ですもんですよね、パーティー今みたいに。ああ、なるほど。あ、こちらパルティータさんの手配ですね。苦しい。こちらマカオさん、まずまず。そしてツーピースさん。お、ダブナントイツ、ペーモトイツ、特急券が2組あります。はい、パルティータさんが本当一番思い出国史ですね、これは。はい、思い出国史じゃないです。明日への国史。明日への国史、また、はい、またどうなってこれそうですよ。新進の新なんちゃらかんちゃら描く放物線は栄光の架け橋だってやつが。おお、なるほど。これが実際オリンピックで、そう言ってたやつ。はい、言われるやつですね。用意してたやろうって感じだけどね。うん、いや、我々もね、いつオリンピックの声がかかるかわからないので、そうですね、油断しないように。さあ、サブローソンのリーチありました。はい、親番のマカオさんのリーチ、サブローソン、うん、親番ですね。はい、現状、花は抜いてないですね。ないですね、リーチドライチですね。リーチドライチ。さあ、ナンが出て、手が止まったのはツーピースさん。はい、ナンは泣こうかなと思ったんですが、まあ、親番のマカオさんがいるので、ナンポンしなかったですね。ツーピースさんも、ね、でも、これ結構なんかウィーニングランみたいな感じじゃないですか。ミニイングランドですね。はい。なので、なんか、正直言うと、なんか、打って打って終わるのも、全然、あれなんね、ありなんで。普段の打ち方を崩さずって感じですね。はい。丁寧に丁寧に、しっかり考えて、降りるところは降りて、上がりきるところは上がって。ね、はい。いいそう。嘘は早いね、中嘘は。うん。嘘もしやすいね。リャンソスーソーと切ってきましたね。なるほど。リャンソスーソーと切って。引いてきたのは三層。向井治みたいなのは、うん、ちょっとエッチなこと言うとキャーキャーキャーってなるじゃないですか。向井治が言うんですか。うん、あんま言わんけど、はい、多分福山雅治とかラジオで結構エッチなこと言うけど。え、そうなんですか。キャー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 モテるんですよ。そりゃそうでしょう。で、俺が真似するとなんかセクハラみたいになる。いや、そうですよ。セクハラは知ってます。セクハラっていうのは、はい、受ける側の考えが一番大事であって、はいはいはい、キムタクに触られてもセクハラって思わなくても、はいはい、あなたに触られたらセクハラって思うんです。はい、わ、はいはいはい、かりました。はい、おかしいや、間違ってるな、同じこと言ってるんだよな。誰が言うかなんですよ。何を言うかじゃないです、誰が言うかが重要なんです。名言っぽく言いました。サブローさん、なかなか積まれないですね。うん、そうですね。何枚あるんですか今。三蔵場に2枚で、あの2P さんが2枚ぐらい持ってきたんで、うんうん、ローソが表示配込みで2枚ですか。あと1枚ですね。あ、残り1枚しかないんですね。あ、表示配か。
はい、標準偏差もうないかもしれない。え、そうなんですね。1、2。あと1枚ありますね。あと1枚あります。1、2、3、4、5、6。うん、あと1枚のサブロッソ。ただ、まあ、鼻抜いたんか。うん、さあ、どうなる。まあ、筋肉と出ませんが、さあ、ペイを仕掛けたのは粘り粘ったツビさんですね。はい、ツビさんですね。テンポ入れてません？入れてます。ね、ソーパーピンのシャンプーまで。すごい。積もりました。かっこいいな、なんか我慢して、はい、イケメンだし。しかも、でかくないですか？ペイ6兆ありますよ。6兆、ま、跳ねまん。はい。4000、8000の積も上がり。ウィニングラン最後の矢、どうそのシュプードを描くか。もう、上がりやめ選択せずに、ぶっ飛ばしに行きますか。なんかそれやったらちょっと。それやったら多分ヘイト買うんで。そうですよね。好感度下がっちゃうんで、あのイケメンはせね、はい、終わりますとか言う、多分。うん。でもまあ、これ、ね、もしかしたら2人も全然上がりに行く場面なんで、ね、普通にね、上がって、上がりやめを選択して終わりましょうか。さあ、そんなオーラス、ツーピースさんの親番ドロー、ウーピンです。さあ、パルティードさん、今回は両面が2組ですが、ちょっとピンズは多いですね。さあ、マカオさんは今頑固である。ツーピースさんは白が統一。おドラがウーピンか。うん。サウピンがこれ、あ、これってドラ？ドラウピンですよ。ダブドラってことですよね。そう、今ドラ8丁持ちってことだね。ドラ6、7、8。ドラ8丁。6、7、8で花入れたら9丁。え、花も抜いてる。ドラ9。飾り悪魔で最後飾りますか。あ、いいですね、それ。マコさん、テンパっちゃったよね、俺。かんのなんていうのか、ローキューピン。ローキューピンですか。はい。はい。どうしようもないですもんね。うん。これ以上高めていけない。そしてこの俺これやろうと思ってたんだよな。はい、一発はならず。6枚いきます。6枚いきます。6枚はい。あ、2発目からはしないんですね。ちょっといけないんじゃないですかね。なるほど。あ、ローキューピン。あ、ここは3層引きですか。積もれず。あ、ここに来ましたね。ここはでも使える手ですね。どうでもやっぱ。はい、まっすぐ行きましたね。バーソーで、イーシャンテンですよね。ここはもう行きたいですよね。うん、思い出。数え。レッツゴー。レッツゴーですよ。なかなか手に入ってこない。うん。ローキーピンまだ6枚いるんじゃないかな。あ、そっかそっか。7枚から6枚になったんですか。あ、ちょ。6枚からこの1個引いて5枚になりましたね。ヤッピン、前に切ります。そろそろだろう。パーピン、惜しい。白、これはどうしていけますか？一品、現物ですね。チートにすると赤ピンで出ちゃう可能性があるので。うん、さあ、テンパイ。チーピンを切ればカウンソー。さあ、ワンチャン30。お、最後。さあ、リーチに行きましたね。なんか向こうで叫んでますが、なんて言ったんでしょうか。感想は、あ、感想は順からですね。そうですね。はい、ここの551個に上がらしたいな。すごいな、これ。すごい。え、何持ってきた？何白？あ、3ピンです、3ピン。3ピンなら、まあ1ピンぐらいいっちゃえ。はい、1ピンぐらいいくんじゃないですか。1ピン取ってるしな。ローキューピン入れてる。さすがにローキューピン残り2杯にいそうだな。うん、1ピンいきました。ここのどっちかにいるわ。ここと。いない。あれってか、ローキューピンまだ？まだ5枚いる。ここで引くだろ、ローキューピン。いない。トルティードさん、ローキューピン使いますからね。そう。さあ、キューピンは止まりました。マカオさん、最後、優秀の美を飾ります。リーチ、ツモ、ドライチ、裏ドラは乗らず、ピンさんですね。サンマらしく。あんだけカメラでドヤ顔しといて、ピンさん。ピンさん。ある意味、記憶に残る上がりをしたってことですね。はい。さあ、これで、準決勝のメンバーが決まりましたね。はい、この最終組、見事勝ち上がったのは2ピースさんですね。ラウンド2、全組終わりましたね。はい、終わりました。おめでとうございます。2ピースさん、見事ね、ずっと終始、強いところで勝ち上がって。そうですね。はい。
サナ選手の皆様も、他もね、なんか負けたといえど、バルティードさんもマカオさんも、ね、行くところは行って、止めるところは止めて、しっかりとしたマージャンだったので、はい、これはもう準決勝も楽しみですね。そうですね。はい。はい、組み合わせ。はい。それでは、準決勝の組み合わせが決まったので、うん、選手の皆様が来るまで宣伝しましたか。選手の皆様、すぐ来ます。すぐ来ます。はい、これ最後にします。これ最後に、はい、はい、お知らせしましょう。それでは順番はどっちからいきましょう。じゃあ、そうですね。マカオさんからいってみましょうか。じゃあ、マカオさん、どうぞ。お疲れ様でした。惜しかったっす。惜しかったっす。最後の裏1個乗ってたら、多分まくれてたはずやのに。惜しかった。本当、ビサですね。歓迎でございましたね。結果どうなったんですか。結果はですね、はい、もうちょっとで出ると思うんですけど、まあ、勝ち上がったのは 2P さん。そんなことあるんすね。はい、ポイントはちょっと、はい、そうなんですけど、もう惜しくも。最後沈んでたけど、多分いけてるんちゃうかなって思ってたんですけど。カメラに見せてましたもんね。はい、こうなってたしちゃもう、あ、なってま、勝ち上がりの9ピンツもや思ったんすけど、裏1がね、はい、ちょっと足りんかった楽しかったでも、はい、お疲れ様でした、はい、お疲れ様でした。やっぱり麻雀楽しんだ人がね、一番勝利なんで、勝者ですね、はい、もうすごく楽しく、楽しい声がめっちゃ聞こえてきてます、はい、聞こえてきましたよさあ、そんなマカオさん、楽しい麻雀が打てるお店とお伺いしたんですけど、はい、どこにお店はありますか。泉の広場上がってすぐのところにお店あります。うんうん、一曲線なので待ち時間なしですぐ麻雀打てます、うんうん、おー、もうさっきのね、打ってるような感じでワイワイと楽しく、そうですね、はい、打てるということなので、雨の日も濡れずに行けます。いけるし、チロちゃんもいつでも大体いてる、はい、はい、動作もガンガンできる、ガンガンできます、はい、お店なので、ぜひぜひ梅田にお越しの際はマカオさんへお立ち寄りください。はい、本日お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。お疲れ様です。さあ、そして続きまして、パルティードさん、こちらお越しください。お疲れ様でした。お疲れ様でした。さあ、パルティードさん、お疲れ様です。もうね、結構いろいろとね、上がりもね、うん、見える感じ、最後もすごい大物手がね、来て、もう無理無理。テンパったら誰かが上がってね。そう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 。あ、そうですよね、最後のハンちゃん、テンパするたびに誰かが上がるっていう。5回戦まで結構格好つけるぐらいまで、いやなんですかね。流しもできそうやったんですよ。そうそう、あれだけチャンス。いや、もう上がれず。はい、残念だったんですが、まあ、でも、パルティードさんはね、あの、ホーハイ公式記録7曲連続上がりっていうのをね、はい、まだ、はい、誰にも破られてないので。7、8か9じゃなかった？ 7 なんですよ。7ですか？はい、確認したところ7曲連続上がり。しかも曲っていうかね、ハンちゃんまたいでもう、なんで、うんうん、あ、そう、伝説を残してくれたパルティードさん、お店はどちらにありますか？はい、JR 紀伊国線早駅より徒歩5分。女性に嬉しい禁煙となっております、うんうん、また年配の方々向けに麻雀教室も行っており、気軽にご来店いただけます、今年の4月に改装工事を行い、店内がより快適になりました。 Twitter や Instagram でも日々アップしていますので、ぜひご覧ください。 Twitter、Instagram ともにアットマーク AMI4WAN で検索お願いします。LINE からもお問い合わせ気軽にいただけます。アットマーク PGE6695P。皆様のご来店、心よりお待ちしております。お待ちしております。もう綺麗な宣伝もありがとうございます。ぜひぜひ来年も、はい、はい、強い麻雀だったので参加してください。パルティードさんです。ここだけいいですか？あ、どうぞどうぞ、いっぱい言ってください。はい、日本三人打ち麻雀協会 SDA リンパイの、副代表をさせていただいております。はい。麻雀好きの女性の方々の、うんうん、ご加入お待ちしておりますので、うんうん、ぜひそちらもお問い合わせお願いいたします。はい、それはリンパイで検索したらいいですか？あ、 SDA、はい、SDA で、はい、日本三人打ち麻雀協会で検索していただけると、うんうん、Twitter、Instagram、うん、それからサイトも作っておりますので、はい、そちらをぜひぜひご覧になって、ね、女性で麻雀打つ人いっぱい増えてほしいですもんね。女性の
グループなんですか、はい、そうです SDA3 番大好き SDA の、はい、中の女性グループがリンパイというお名前で、あるんですよ。はい、そちらもぜひぜひ。はい。僕は入ってないですか？え？あ、よしてないって言っていいですよ、はっきり。はい。全然いいですよ。はい。もう気を使ってもらわなくて大丈夫です。はい。はい、さあ、そのね、リンパイも、はい、SDA も、そしてパルティードも、皆様ぜひぜひ、もう、ご来店と、まあ、検索などもして、はい。よろしくお願いします。本日お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。最後は見事、はい、準決勝進出を決めた、はい、進出を決めた2ピースさん、こちらお越しください。終始安定の強さでね。そうですね、はい、お疲れ様です。見事です、はい、頑張りきりましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、途中まで4問やったんですけどね。5回戦のイースチース一発やってもらったやつ、あそこが結構決まった感じしました。そうですよね、危なかったです。最後もね、もうガンガン攻めに行って、はい、はい、でもちゃんとしっかり降りるところは、はい、降りて、はい、もう丁寧な麻雀を見せてくれました。ね、2P さん、準決勝への意気込みなんかあったら教えてください。いや、大会もこの、ホワイト次回も初めて、うん、初出場、はい、はい、そうなんですよ。うんうん、なんで、まあ、はい、ここまで上がってきたりできたら、優勝とかを目指したいとこではあります。そうですよね。あと2回ですもんね。はい。あと2回で優勝。うん、緊張しますか？もうめっちゃ緊張します。ああ、そうですね。はい。でも今日のね、しっかりした麻雀を見てる限りでは、同じことやってたら絶対勝てますからね。うん、もうしっかりと強い麻雀を見せてくれると思います。はい。はい、そんな2ピースさん、お店の PR をお願いします。はい。京都府京田飯、JR 学研都市線同志社前駅から徒歩10秒で、うん、もうすぐ近くにあるので皆さん来てください。はい。駐車場が3台ございます。初心者の方でもまあ、うんうん、分かりやすく、まあ、簡単に、まあ、30分固定という感じでさせてもらってますので、うんうん、まあ、初心者の方でも皆様楽しく遊べるように、うんうん、こちらも頑張ってますので、ぜひぜひお越しください。はい、4人うちも3人うちもやってるお店の、はい、駅からのアクセスもすぐ、初心者の方も大歓迎、若者がたくさん集う、はい、お店、駐車場もありと、駐車場もありで、はい、価値あふれるお店、ピカピカの店内です。はい、皆様ぜひぜひお越しください。よろしくお願いします。それでは準決勝も頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、勝ち上がりは2ピースさんです。おめでとうございます。さあ、ゼロさんどうでしたか、今日の配信振り返って。いやー、そうですね、ゴリジャンさんも2ピースさんも強かったですね、うんうん、勝ち上がったところ。さあ、ゼロさん、準決勝なんですけど、はい、次は、6月の26日にいるんですけど、はい、解説は、今回ゼロさんは出ないですね。次は加藤さん。なんか、そうですね。あ、出ますか？加藤さんか、ゼロさんか。まあ、実況は私います。いらっしゃいますか？はい、いらっしゃいます。ちょっとカレンダー見てみますね。はい。ちょっと見てみましょう。次の実況は峰藤子が来るらしい。あ、そうかもしれないです。もしかすると。とりあえず現状は入ってないですね。加藤さんが悪かったと思ったやつですね。はい、いますね。じゃあ、12時、加藤さんですか？はい、加藤さんと私で、はい、はい、準決勝やるんですけど、ちょっとじゃあせっかくなので、勝ち上がりの準決勝のテンポを読み上げていってもらっていいですか？はい、はい、まずは12時の部ですね。12時の組が、はい、ミラージュさん、はい、マージャン屋さん、はい、これチェリーさんですね。はい、チェリーさん。はい、この3組ですね。はい、3テンポ。はい、はい、次の15時から、はい、俺の雀荘、はい、強かったゴリジャンさん、はい、そして2ピーツさん、はい、今勝ち上がった方、ね、そうですね、はい、で18時から K さん、はい、K です。これはスパロー、スパローです。スパローさん、はい、ツバメですね、はい、スパローか、それ違うな。で今日勝ち上がったイーソン梅田さん、はい、この3店舗、はい、いよいよ9店舗に絞られたんですね。いよいよ、はい、9店舗に絞られて1組のうちその1組、そうですね、3店舗が、まあ、1店舗ずつ勝ち上がって次の日に決勝が行われるということですね、はい、そうなんですよ。その決勝、準決勝は6月26日火曜日12時から放送スタート、決勝はその次の日ですね、6月27日水曜日、こちらは時間はまだ未定なのですが、準決勝の時に発表されると思うので、皆様もうすでにね、もしかしたら枠がもうあるかもしれないんですけど、もうぜひぜひ6月26日の分はタイムシフト予約、はい、などしてもらえるとありがたいです。はい、はい、ゼロさん、本日は解説にお付き合いいただきありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは皆さん、次に会うのは6月26日12時から放送開始いたします。またその時に、はい、
もうニコ生かフレッシュの前でスタンバイしていてくださいね。じゃあカメラに向かって手を振ってお別れしましょう。はい、それでは皆さんさようなら。お疲れ様でした。